うん、そう、事業アイディア、うん、考えてきて。あのほら、今までなんか聞いたことなくて、なんかこうみんながあっと驚くのやつ。営業利益も伝えた通りの金額で、で、人件費あんま下げないから人も少なめで、うん。え、なんすか？お疲れ。あ、今の全部忘れていいよ。え？うん、何でもいいから、売上アップとか会社が盛り上がる提案持ってきて。うん、間違っていいから思い切って意見書書いてきて。はい。え、いや、何するんですか？今日飯行こうぜ。おお、行きましょう行きましょう。店選びお願いできる？おいいっすよ。いや、そのそうだな、俺が今まで行ったことなくてあっと驚く店な。お、はい。で、予算が1人2000円、会社から300メートル圏内、魚料理で個室の店限定で頼む。あ、ちょっと難しいかも。あくまでもいい提案を引き出すことが目的なら、要求は絞って伝えるべきな。あれこれ要請付け加えたって、面白くて斬新な提案は得られない。部下の動きを見守って後方から支援するのが上司の仕事なんだから、要求は絞り込んでどんと構えてくればいいんだ。なるほど。じゃあ早速今日の店選び頼むわ。はい。お前が行きたいとこでいいから。おーざーす。あ、こいつ今月の目標全然達成できてないじゃん。普段から挨拶もせんし、忘れ物めっちゃするんすよ。いい機会だからまとめてボコボコにしないといけないですね。確かにボコボコにせんとな。そうっすよね。その場で注意せんかったくせに、別の機会にその指摘を持ち出してくる上司はボコボコにせんと変わらない。ん？俺ですか？本題と違う話を持ち出してしまうと、指導内容の意味や意義が拡散してしまうから、本当のこと伝えられないんだ。上司はリアルタイムで問題となった点のみ注意して、部下が何を改善すべきか分かるように導くのが仕事だ。それが分からないならボコボコにしてやろうか。すいませんでした。は？2ヶ月も前から始まってるプロジェクトのリーダー任せてた後輩が、なんかこのタイミングで、実は僕このプロジェクト反対だったんですって言ってきたんですけど、これはもう顔面パンチ案件ですよね。それは顔面パンチ案件だな。そうっすよね。やってやります、ちょっとマジで。普段から部下の本音を聞こうとせんくせに、トラブルになったのを全て部下のせいにするような上司には顔面パンチをお見舞いしてやらんとな。俺のこと言ってます？部下には常に本当はどう思ってるのか聞く努力しろ。2ヶ月前にその部下から本音を聞けていれば、その業務の重要性を伝えたり別の部下に任命できたりしたはずだ。難しいことかもしれないけど、お互いが納得しながら仕事を進めるためにも、相手の真意を引き出すコミュニケーションを意識すべき。ここまで聞いてお前の本音聞かせてくれよ。すいませんでした。は？指示したことと全然違うことやって、すいません、勘違いしてましたって部下から言われたんですけど、こいつもエルボー貸していいっすよね？それはエルボー食らわせていいな。そうっすよね、食らわせますわ。一方的に言いたいことだけを伝えて、部下の理解や認識を確認しないまま業務をさせるような上司はエルボーを食らわせた方がいいな。お、僕っすか？普段から部下の話を聞く時間作ってんの？常にこっちの都合で相手にしてほしいことをお願いする形になってるから、部下から信頼もされないし、指示も中途半端に終わんだよ。話聞いてくれないけど指示だけは出してくれる上司に対して、進んで業務の進捗確認取ろうとする部下なんているわけねえだろ。差し払う代金経費で落とせるか確認しとくから。いい。すいませんでした。この部下問題発生してんのに報告せずそのままにしてやがった。ほんで理由聞いたら、先輩が席にいなかったからって。真っ先に連絡しろよ。こんな無能な部下、チョークスリッパかけていいっすよね？もう。まあそうだな、確かにそれは締め落としてもいいだろうな。それはマジで。上司が席にいるだけで部下が相談報告しやすいってことも分からず、報告を強要する上司にはチョークスリッパかけた方がいいな。俺？確かに報告しない部下も悪いけど、報告させやすい環境づくりを怠ってるならお前にも責任はある。一日中会議室にこもったり外に出ている上司よりも、席にいてくれる上司の方がその場ですぐに相談できるに決まってんだ。いやでも忙しいから仕方ないのは甘えなんだよ。カレンダーでいつ自分と連絡取れるのか明確にするとか、席にいる時間で固定するとか、やり方はいくらでもあるんだよ。的確な現状把握と情報伝達、これが会社のためになるって分かんないんだよ。チョークスリッパだっけ？一瞬で楽にさせてやる。あ、すいません、すいません。